霊夢、お前のとある伝授の、なんちゃら、読みたいんだが貸してくれないか？いいわよ。ちょうど新作も出たし。新作？そうよ。C 国の伝授カタパルトがこんなにすごいわけがないってラノベ。面白いんだから。マリサにも貸してあげるわ。いや、そんなラノベ貸してほしくないんだが。このラノベの主人公習近平子が超可愛いのに。よ、読みたくないですって？これは気になるわね。ということで今回は中国軍自慢の3番艦福建。いよいよ運用試験も電磁カタパルトが動作しない模様わら、お送りするぜ。皆様の意見をコメントしてね。それでは皆さん最後までゆっくりしていってね。冒頭でも話したが、2024年、C 国が何やらやらかしそうなんだ。ふむふむ。米国の上院軍事委員会は、極超音速ミサイルの登場で、火力投射ツールとしての空母は時代遅れになる可能性があると警告したぜ。空母は時代遅れか。まさに C 国は2024年もガンガン建造中だと思うけど、米国の上院軍事委員会委員長である共和党議員のジム・インハーフ氏は、C 国やロシアの極超音速ミサイルがもたらす脅威にさらされている高価な空母システムについて、何も有効な対策を講じていない海軍の愚かさを批判し、このままでは極超音速ミサイルが空母時代遅れに追いやる、悪魔の武器になるだろうと警告したというわけだ。うん。極超音速ミサイルを迎撃できない以上、空母は的になっちゃうわけよね。アメリカも日本も近いうちに極超音速ミサイルを開発するんだから、これは中ロにも当てはまるわよね。そうだな。さらにインハーフ氏は、新技術採用、電磁式航空機発射システム、新型着艦制動装置、先進型兵器エレベーターなどによる技術的リスクや必要なスケジュールを理解せず、コストが130億ドル、約1兆4000億円以上に膨らんだ。ジェラルド・アール・フォード級空母について犯罪だと批判したぜ。ちょ、犯罪は言い過ぎでしょ。でもこれじゃ大谷さんの年俸が可愛く見えるわ。上院軍事委員会は、米国が保有する高価な空母が、C 国やロシアの、極超音速ミサイル攻撃により、ものの数分で消滅する可能性を指摘し、海軍作戦部長に対し、この問題について真剣に取り組むよう指示をしたんだ。経済的にも大打撃ね。今や走れない守れないスラッガーに大金を使う時代じゃないわ。MLB 選手の補強の話じゃないぜ。マッハ 5.0 以上の速度で飛翔し、飛翔中のコース変更が可能な C 国やロシアの極超音速ミサイルは、米国が構築してきた既存の迎撃システムを完全に無効化してしまう可能性が非常に高いわけだ。そうなのよ。迎撃できないような球を投げるのよね大谷さんは。そして、極超音速ミサイルの迎撃を困難にさせる最大の問題点は、弾道ミサイルとは異なり、飛翔、または落下するコースの予測が、飛翔中のコース変更により不可能に近く、マッハ 5.0 以上という驚異的な速度によって、迎撃を行うための対処時間が短いという点だな。それを何発も投げてよこすんだから、やっぱり大谷さんはすごいわ。だから野球の話じゃないぜ。そのため、米海軍が維持している伝統的な火力投射ツールである空母は、極超音速ミサイルで撃沈される可能性があり、もはや割に合わないという意味だな。確かにね。ましてや中路は迎撃システムが貧弱なんだから、ますます使いどころがあやふやだわね。それにこの迎撃システムの構築に莫大なコストが必要になるなら、過去、航空機やミサイルによって戦艦が駆逐されたように、空母はまさに時代遅れの火力投射ツールになるわけだ。時代がどんどん加速して、計画もちゃんと練らないと、すぐに時代遅れの兵器に無駄金を投資することになるのね。なんだか兵器ってあってはならないものなのに、常に進化してる感じだわ。視聴者の皆さん、新年の抱負コメント欄で教えてね。4月14日、海軍を持たないと言ってもいい国が、海で見事な勝利を収めたんだ。あの国ね。ああ、ウクライナ軍が陸上から対艦ミサイルネプチューンを、2発発射し、ロシアのミサイル巡洋艦モスクワを黒海に沈めた。この衝撃的勝利は、有事紛争を考える際の参考になりそうなんだ。いつか C 国が同様の地対艦ミサイルを用いて、アメリカと、同盟国を西太平洋から駆逐しようとするかもしれないからな。まあ C 国兵の練度じゃウクライナの兵士と比べるまでもないけどね。そうだな。そしてネプチューンの使用は、ウクライナの陸上部隊が戦力で、圧倒的に優勢なロシア軍に対して巧みに展開した非対称戦の海上版に思える。陸上からのミサイル2発でロシアの巡洋艦を沈めたのね。ウクライナはモスクワ号にミサイルを命中させたが、これは明確な戦略の一環というより、射程圏に入った標的を臨機応変に捉えた形だ。だから応用できるケースは限られそうだが、台湾有事の戦略に関する議論で話題になっているんだな。ミサイルの射程内に入ってきた上に、撃ったら命中して、
さらに沈んだのね。自称軍事大国さすがだわわら。過去数十年間、米海軍の艦隊は敵を寄せ付けることなく、敵国の海岸線に悠々接近することができた。ロシアも4月13日までは国会について同様の自信を持っていたそうだぜ。4月13日まではね。接近阻止領域拒否はアメリカの造語で、元来、米軍が、領海に近づくのを阻もうとする C 国の軍事作戦を指すんだ。艦が敵側の海岸線に悠々接近するなんてことはもうこの先ないかもね。A2AD の中で米艦隊にとって最も致命的になりうるのが、世界最大の、陸上発射型ミサイル軍人民解放軍ロケット軍 PLARF だ。ミサイル軍は西側では馴染みがないが、独裁国家の軍事パレードには欠かせないしな。北テクノカット将軍様も大好きよねミサイル。ああ。PLARF は通常の弾道ミサイルと巡航ミサイル2000機以上を有するんだ。南シナ海で米軍の空母打撃群を狙い、台湾付近に展開する部隊を本土沿岸の、基地から援護できる対艦ミサイルにも力を入れている C 国だが、アメリカと同盟国軍の戦場防衛システムを PLARF は数で圧倒しようとするだろうな。ウクライナがトラックに積んだミサイル2発でロシアの機関を、沈めるのを見て、C 国の軍事計画者は色めきだったはずだ。ミサイルならいくらでもあるんでしょうし、習近平がパレードでよく宣伝してるものね。そもそも、1983年に就役したモスクワは冷戦時代の老艦だった。対艦ミサイルで完全武装していたが、発射する相手はいなかったがな。一方、軍事化が進む現在の西太平洋では、兵器もそれを運搬する。プラットフォームもセンサーも性能規模ともに進化し、技術革新競争が加速化している。C 国が改良する陸上発射型弾道ミサイルと極超音速対艦ミサイルに、アメリカと同盟国は敵の兵力を物理的に破壊するハードキルと、情報活動や電子戦で無力化するソフトキルの両面から対抗するだろう。そして C 国の極超音速対艦ミサイルは、すでに南シナ海のほぼ、全域を射程圏内に収めているとも言われているんだ。C 国がアメリカに匹敵する情報監視偵察能力を有するか否かについては議論の余地があるな。遠距離から軍艦を攻撃するには段階を踏まねばならない。そうした位置の確認から追跡、交戦、事後の査定に至る一連の、プロセスはキルチェーンモデルと呼ばれるぜ。ロシアみたいに、のこのこ射程内に入っては来ないだろうけどね。とりあえず日本も、長距離ミサイルとかイージスシステムを配備するべきだわ。軍拡競争が続く中、アメリカが期待をかける対抗策が、巡洋艦や駆逐艦のマーク41垂直発射システムに艦対空ミサイル、発展型シースパローを4発実装するクアッドパック、発射セルに1発ではなく4発のミサイルを収納すれば、大規模攻撃への、防御力が高まり、弾薬補給が困難な場合も攻撃の見通しが良くなる。実用化は先だが、対艦巡航ミサイルを迎撃するレーザーも開発中だ。レーザー？それなら超音速ミサイルだろうが光の速さで撃ち抜けるわね。そしてアメリカと C 国、どちらが優位なのかだが、アメリカは、再び自国を守れるようになりつつあると推測されるが、それは新しいテクノロジーに触れ込み通りの性能があるかどうかにかかっている。だから断言はできないと米海軍大学のジェームズ・ホームズ教授は語っているな。まあそれでも C 国の方が強いとは思えないんだけどもね。だが、実は、ごくり、チャンネル登録と評価ボタン、コメントをしてくれた方に教えるぜ。悪しろ。こと台湾に関して A2AD は C 国の足かせにもなるんだ。どういうことだってばよ？アメリカの艦隊を寄せ付けたくない C 国は、A2AD のせいで、かえってアメリカによる軍備の増強を招いたからな。台湾に侵攻するには、すでに世界で最も防御の固い海域の一つで軍を動かさなければならなくなった。まあお金と艦隊ならたくさんあるだろうからいいんじゃない？兵士の連動と艦隊の質は低いみたいだけど。そしてモスクワの事例から生まれるもう一つの問いは、軍艦はどれくらい壊れやすいのかということだ。水上艦艇がどこまで攻撃に頼るかを科学的に予測することは難しい。元米海軍司令官の一人が大まかに計算したところでは、モスクワは、ネプチューンが命中しても5発までなら耐えられるはずだった。一方、ウィルズはフォーリンポリシー市場で、3から4発程度との見方を示しているな。それでもそんなに差がないのね。一方で、94年には米海軍大学院の学生で海軍士官のジョン・シュルトが、沿岸での戦闘における巡航ミサイルの有効性に関する論文を書いている。シュルトは過去にミサイルに被弾したあらゆる艦船のデータを集めて分析。艦が行動停止に追い込まれる平均被弾数は 1.2 発、沈没に至った平均着弾数は 1.8 発だったという。およ？じゃあどの艦でもモスクワ艦ぐらいしか持たないってこと？
まあもしくはが攻撃を受けた際、操船担当の乗組員は周囲の注意を怠っていたようだが、シュルトの論文でもこうした例は珍しくないことが指摘されている。シュルトは、対艦ミサイルを迎撃する手段があるのに迎撃を行わず、ミサイルを、被弾した艦艇を防御可能だった標的というカテゴリーに分類した。迎撃しなかった主な理由は、不注意や状況の混乱のほか、防御システムの、スイッチが入っていなかったか機能しなかったというものだったな。ほう？受ける被害の大きさは使われた兵器のサイズや数、性能に比例する。実はモスクワのように対艦ミサイルを被弾した艦艇を調べてみると、大半の場合、発射されたミサイルの数は1から2発に過ぎない。射程内に入っているのに防御を怠るなんて逆に想定外だけどね。しかもモスクワは完全武装した大型艦だったんだぜ。そして完全武装した大型艦の建造数を比べると、C国の方がアメリカを上回っている。確かに、どんな大型艦だろうとも1、2発の被弾で致命傷を負うなら、アメリカもヤバいかもしれないわ。さらに差し迫った問題は、ミサイルを被弾した場合にその艦が戦闘を続けられる、もしくはすぐに修理して前線に戻れるかどうかということだ。すぐに戦えないってこと？ああ。短期間の紛争であれば、たとえ致命的な打撃を受けていなくとも、ミサイルの被弾によって艦上機を使った作戦が中断されたり、しばらく空母が前線から退かざるを得なくなったりすれば、沈没させたのと同じくらい効果を上げたと言えるからな。そうね。短期決戦だったら退場させたのと変わらないわ。一方で、C国が空母大きいばかりで時代遅れの船だと、考えていないことは、急ピッチの建造計画を見ても明らかだ。確かに空母には見栄を張るための手段という要素があるがな。でも C国海軍があれだけリソースを注ぎ込んでいるところを見ると、見栄だけじゃない気がするのよ、ごくり。そして、C国海軍は3隻目の空母復権を進水させたわけだ。来たわね。復権。勾配で航空機を発進させる従来のスキージャンプ方式ではなく、カタパルトを初めて採用しているのが特徴で、アメリカのシンクタンク、戦略予算研究センターは、C国は今後10年間に、さらに3隻の空母を建造する予算的余裕があるとの推計を発表している。まあ、復権は置いといて、遼寧はドックから出られないみたいだし、3島はよく止まるし、C国の空母は海上の敵になるだけって C国国内からも言われてる始末だけどね。そもそも、電磁カタパルトシステムの空母はスキージャンプ方式の空母より多くの艦載機を搭載可能で、艦載機の弾機時間が短いため発進も速やかに行えるなど、艦載機の離発着回数を増やせるメリットがある。ふむふむ。その一方で、電磁カタパルトを稼働することにより膨大な電力を消費することが難点とされ、復権は原子力空母ではないことから補給なしの航続距離が限られることになるんだ。どっかの潜水艦みたいにタグボートで救助してもらうことになりそうね。そして、復権よりも前に電磁式カタパルトを採用しているのは米国のジェラルド・アール・フォードだけだが、ジェラルド・アール・フォードは米国にとって約40年ぶりの収益となる最新鋭空母であり、2017年7月にジェラルド・アール・フォードの収益式に臨んだ当時のトランプ米大統領が、世界に向けた10万トン級のメッセージだと述べたほどの巨漢なんだ。アメリカっぽいわね、そのセリフ。ニミッツ級空母の3倍の発電力を誇る原子炉を搭載。この巨大な発電能力により、ジェラルド・アール・フォードは新たな、テクノロジーを搭載することが可能となったわけだな。でも C 国の復権はできないと？ジェラルド・アール・フォードに比べるとその発電能力は格段に落ちることが予想されるからな。このため、復権は実際の戦闘では戦闘機やミサイルによる攻撃の格好の餌食になることが考えられるなど、ハリコの空母となる可能性が高まっているぜ。最初の空母をウクライナから買った時のカジノにするって約束、今こそ守るんだね。そんな約束、習近平ウクライナ側も忘れてるだろうがな。これからも C 国から目が離せないぜ。本日のお話はここまでだぜ。よかったら、チャンネル登録高評価お願いしますね。それでは皆さんまた次の動画でお会いしましょう。